皆さんこんばんは、ピチです。今回の動画では夜の手帳タイムの様子をお伝えしようと思います。ぜひ家事のお供や手帳タイムのお供にしていただけると嬉しく思います。それでは今回もよろしくお願いいたします。まずはじめに今日の振り返りをやっていきたいと思います。はじめにというか、まあ、夜の手帳タイムは全部振り返りですね。はい、言葉選びが相変わらず下手くそでございます。ですね、何を書いていくかなんですが、まずですね、ファミリーページですね。ファミリーページは祖母と今2人暮らしをしていて、祖母の様子なんかを書き溜めているんですけど、ここはちょっと先ほど夕方らへんにちょっとね書き終えちゃったので、ここはちょっと飛ばして、ちなみにこのウィークリーのリフィルに様子とか書いたんですけど、なんか日中に午前中かにフルーツゼリー、祖母フルーツが大好きなので、なんかなんだっけな、キウイとイチゴと桃の缶詰、応答かなを、ゼリーにしてあげて3時のおやつに出してあげたらめちゃくちゃ喜んでくれたので、そんなことを書きました。そんななんか大したことは書いてないんですけど、はい、そんな日々の記録を取っております。それからそうですね、今日のここのちょっと祖母の体調記録と天気を記録していこうと思います。昨日曇りで今日が晴れ、今日は比較的安定して過ごしてくれてたかなっていう感じです。良かったかなって感じですね。それから自分の振り返りですね。この振り返りページもウィークリーページを使って書いてるんですけど、今日13日気づきとか反省とかを書いてます。で、なんとなく自分の中でカラーペンを使い分けていて、必要だなって、これは大切なことだなって思ったら赤で、気づいたこと、ひらめいたことは黄色で、その他は、ブルーですね。昨日の分線引いてなかったので、 SNS は楽しむことを第一にっていう気持ちを大切にしたいなっていうふうに思ったので、ちょっと赤で線を引っ張りました。今日は何について書こうかな。今日は薬局屋さんに行って薬を処方してもらったんですけど、その時の薬剤師さんが他のお年を召された女性の接客をなさってたんですけど、すっごく優しくって、なんか私はああいう、 こう心の広い感じで今エリザベスと接してあげれてるのかなって、なんかできてないなってすごい反省したんですよ。で、自分に何が足りないんだろうとか、どういう、 こう気持ちで接したらいいんだろうとか、自分に何が今足りてないんだとか、なんかそのもちろんそのお仕事だからっていうのもあると思うんですけど、それでもやっぱり私もああいう優しい心を持ちたいなっていうふうに思わせてくれた方がいたんですよ、薬剤師さんで。で、そんなことをちょっと、まあ、反省のページに書こうかなと思います。
はい、今日の薬剤師さんがとても優しく接客をされていて素敵だなと思った。心に余裕を持って人と接したいっていうふうに書きました。これはちょっとね、そうだな、青でいきますかね。心に余裕を持って人と接する、はい、こういうの書いとくとね、ちょっと隙間時間とかカフェでゆっくり手帳タイムしたい時とかに、そうだこんなこと思ったなとか、自分で今できてるかなとか、あとはこれをもっとこう、なんだろう、深く知るというか、どうしたらそういう風になれるのかなとか調べてみたり考えてみたり、なんかね、そういうことができる、まあ、種というかきっかけにもなったりとかすると思うので、なんかあんまりこう深く考えずメモするぐらいの気持ちで、なんか反省とかなんか書くとちょっとかしこまっちゃうんですけど、もう なんかこう一日振り返って感じたこととか思ったことを書く的な、メモしとくぐらいなノリでやってます。はい、次はこんな感じで平気かな。はい、で次が、ここか、あ、書いてある。ここはですね、一言日記みたいな感じなんですけど、今日そしてバトンは渡された読了したよっていうのと、薬局行ったこととフルーツゼリーを作ったこと、なんとなく書いてあるので、これはもういいとします。それからやりたかったのが、あ、そうだ、4月の26日までに、図書館で返却をしなきゃいけないので、印をつけておこうと思います。返却日と、あと赤ペンで思い出した、自分の体調管理、10日も飲んで、11日飲んで、12日飲んで、今日はまだ飲んでないですね。はい、今のはお薬を飲んだか飲んでないかっていうチェックの欄です。はい、じゃあここですね。今日というか昨日今日と全然なんか書くのそっちのけで本を読んでました。はい、あまり最近手帳欲がないわけじゃないんですけど、手帳欲よりも本を読むことの方に今ハマっていて、前ほどかけてはないかなって感じです。まあただそれはそれでまあいいかなぐらいな気持ちでいます。はい、でこれに転記、フランクリンプランナーに転記していくんですけど、理想の使い方はこの右のページ、メモ、今メモ欄が書くことがちょっと今なくなっちゃったので、ミニ録を導入したので、ここは基本的に朝モーニングページみたいな感じで吐き出したりとか、まあそういったことに使ったりとかもするんですけど、でも4月はフランクリンプランナーがそんなにちゃんと使えてません。はい、最初の方はまあまあかけてたんですけど、もうなんか天気、ここら辺とかは書いてないんだよね。3日分、あ、2日分ぐらいか。一応書き写すだけなんですけど、書き写せてません。はい、でとりあえず今日の分はまたちゃんと書いていこうと思います。はい、もうなんかこうきっちりかっちりだとすごい疲れちゃうなって思ってるので、
本当に手帳欲がマックスの時は全然できちゃうんですけど、まあなんか私の場合こうなんか波があったりするので、今日手帳書きたいっていう時と、今日はもういいかなっていう人なので、まあ最低限のことをちょっとこっちにミニ録の方に書いてたりぐらいで終わらせちゃうことも全然あるので、はい、もうこんな感じでゆるーくやってますよし、はい、天気が終わりました。こんな感じでちょっと次の日のトゥードゥーも少しだけ書くことができました。よいしょ、はい、フランクリンもすごい書き込んだりとかしてたくさん字だらけにして使いたいんですけど、どうしてもなんか今は気分が乗らない感じがあって、はい、まあまあ少しね、こういう時は自分ができることをやって、そんなに気負いせずにまたやれる時に楽しめればいいなと思ってますね。また5月ぐらいからいろいろ始めれればいいななんて思ってます。フランクリンも好きなのには全然ね全く変わりがないので、はい、次はじゃじゃーん、これですね、マイブックですね。マイブックはスタンプを押すところから始めます。インクはあまり裏抜けのしないバーサマジックの、なんだったっけこの色、サハラサンドか、サハラサンドっていうちょっとねミルクティーみたいな色のインクを使ってます。これとあとはこの手帳の相棒シリーズはと、よいしょ、ダイソーのこの顔つきマークのやつと、あと気分でなんですけど、これも手帳ハンコ部だったかな。でこっちが、ダイソーのなんですけど、なんかこれらここら辺はなんか気分的にどっちがいいとかで使ってますね。どうしようかな、昨日おとといこの大きいのだったから今日はこっち使おうかな、はい、ではでは押していきます。よいしょ、で次にマストで押すのがこの顔つきスタンプはいつもマストで押していて、次に押すのがこのお家のマークです。よいしょ、で今日は晴れなので晴れ押して、でここ今からこの押すこのなんかアイコンっぽいやつはなんか特に決めてなくて、その日の気分でクマちゃんがいいなと思ったらクマちゃんだったり、シンプルに丸がいいなと思ったら丸をしたりとか言って、なんか気分で分けてます。お出かけしたら車とか、なんかケンタと会ったらちょっとトイプっぽいこのワンコのスタンプとか、なんかそんなに意味はなく決めてますね。はい、で次にマストなのがこの本ですね、本のマーク。
はい、こんな感じでフォーマットを作れました。はい、ではでは書き込んでいく作業をやっていきたいと思います。この顔つきのマークで今日の一日の気分を、書きます。で、本当は色塗りつぶしたいんですけど、塗りつぶすとにじんじゃったりするのが嫌なので、なんかこんな感じでお花マークにしてます、はい、でここには感謝記録を書いてます。うん、そうだな、今日はフルーツゼリーを美味しいって全部食べてくれた祖母に感謝したいと思います。で、このお家のマークは今日一日お家でどんな過ごし方をしたかっていうのを書くようにしています。で、このアイコンは自由なアイコンです。さっき言ったお出かけだったらなんか車のアイコンとかにして、今日どこどこにお出かけしたよとか、あとはなんかお金使ったらお金のマークやって、これこういうの購入したよとか、なんか自由なその日の、なんていうのかな、スポットライト的なやつを書くようにしてます。で、この下の本のマークは調べ物、一日自分が過ごして気になった言葉とか、あとはなんかニュース見てて知らない単語出てきたなとか、あとはなんか純粋に何でもいいんですけど、例えばなんからっきょってそもそもなんだろうって思ったら、そのらっきょうについて調べてみるとか、はい、なんか本当なんか簡単なこととかでいいので、思ったことをとりあえず書いて調べてみるみたいな欄にしてます。ちょっとね、でもここはねためがちだったりするので、はい、ただ今のところね4月は毎日書けてる感じなんですけど、はい、じゃあ早速記入してきます。はい、今書き終わりました。ちなみに今日の調べ物は読書の楽しみ方っていうのについて調べてみました。最近読書することが結構楽しいので、さらにさらに楽しくするにはどうしたらいいのかなってちょっと気になったので、調べてみました。なんか音楽とか、なんか隙間時間、図書館、カフェ、野外とか、まあ、自分で分かるようにメモした程度なんですけど、まあ、こんなことを少しずつ書き溜めてっております。はい、はい、以上で私の最近の夜の手帳タイムの過ごし方でございました。まあ編集しちゃったりとかしてて、実際の時間よりかは短くなってると思うんですけど、今現在、最初のこんにちはっていうところから31分ですね。だいたい30分かかりました。でもこれは結構真剣に時間取ってやった感じです。はい、本当になんかパパパパッと終わらせちゃうときはもう10分とかで終わっちゃうときもありますし、今日は比較的ゆっくり、時間を取って手帳タイムが取れたっていうような、時の手帳タイムの様子っていう感じですかね。はい、こんなわけで、今から私は寝る時間までまた本を読みたいと思います。はい、最後までご視聴してくださりありがとうございました。また次回の動画でお会いできることを楽しみにしております。ピチでした。バイバーイ。